やつは四天王の中で最も金持ち。続き始めていきます。どうもマピガチョです。ただいま獄門寺の2階におります。なぜかと言いますとですね、少し進めておきました。で、ドラゴン宝石で、1回ちょっと技がギガガチャを引いてみたんですけどもね、この、まあ、マピが置いてるこのスメルズライクドスタンドバイミー、これはね防御力がアップするらしいんですけど、かなり強い防御力が100アップですよ。これもう無敵です。無敵になりますね。ということでこいつね、ドイツに覚えさせようかと思って、一応今マッピーが持っているけど、あえてアラシアまで覚えさせようかなと。 SP 多いから。だからマッピーこれ外して、あ、青いでもいいな。まあいいや、アラシアもさ防御力アップを覚えさせていただき、覚えてもらいましょうね。何が言いたいんだ俺は。いた、これだ。で、はい、脱出ポー、いいねいいねいいね。一人用のポッドでかって感じだな。はい、この2階はどうやら、あとあそこにドラゴン宝石がありました。痛い痛い、異心流つばめ足回復しよう。で、多分左のやつにはあのお姫さんは効かないと思うんで。いいね、葵ちゃん強いね。これで終わり。よーし、うん、ちょっとね、ここから戦闘続くと思うんで倍速でお送りします。
はい、皆さんお待たせしました。とりあえずね、ここまで、倍速でお送りいたしました。ここからはね、ちょっとそろそろなんかボスが出そうな雰囲気なので、ちょっ と等倍速、等倍で行ってみたいと思います。よし、で途中でドラゴン宝石拾って、後でギガガちゃん回します。拾ったのでね、ボスが出そうな雰囲気。あ、こっちか。ん？ん？あ、おいけた。ほい。好き、あー。待って待って待って。ちょっとね、今気づいたけど、SP とかやばいんで、男女脱出使って、ん？え？あ、あ、ラッキー、OK、もうこれでいいや。ちょっと元気ブースで元気になって、でギガガチャ回していきたいと思います。お、なんだ、インフィニティエスカレーション、が上が4下が5、これどうなんだ。はい、ステータスアップ80。ほー、これいいんじゃね。23スタミナ、え、SP23 も使う。やべえ、これ強いだろ。よっしゃよし、嵐山、いや、これは嵐山か。で、葵ちゃんに覚えさせようか。うん、葵ちゃん、これでいこう。じゃあ、さっきのスキラーゲイルのところまで、また倍速でお送りします。スキラーギルのところまで来ました。じゃあ今回ね、戦闘します。はい、ちょっと尺長いけど戦闘します。足りない、まだ足りない、スキルが全然強くならない、スキルが弱いから誰も私を使ってくれない、フレンド登録しても一緒に冒険には連れてってもらえない。強化素材が1枚2枚3枚、足りない、まだ足りない、スケールが全然強くならない。私はね、私は一人ぼっちにしたい、みんなを憎んでいるの、町の住民からお金を集めて苦しめるの、部外者のあなたには関係ない話でしょう、だから邪魔しないで。うわー、目が課金してんの、スキラゲイル。なるほどね、いわパズドラでいうとこのね、パンドラみたいなもんですよ。あのプラスが297でレベルまで覚醒も全部ついてても、あのスキルレベルが1になってることに気づかずに使っちゃう人は、あのうわースキルレベルマックスじゃねえじゃんってなるんですよ。そういうことですよ。だからスキル上げ頑張ってね。まあなんかね、ちょっとスキル上げしんどいけど、あれはインフィニティエスカレーションってなんだっけ、ステータスアップか。ちょっとマッピーのステータスアップさせようよ。すげえ、これだいぶ強くなったんじゃない。いきます。あれ、うわ、やめといた方がよかった。相手弱い、あの弱いっていうか、あの効かないじゃん、こけ。あ、あ、オッケー、これでいい、これでいい。よし、これで相手のステータスも下げて、防御力アップを、まあ、困っちゃうね、使うか。もう全然食らわねえね、さすが。ふぅ、すげえ、めっちゃ食らう。よっしゃ、いいぞ、いいぞ、いいぞ。ホワイトパワーゲイザー。で、防御アップはまあいいかな。いいね、いいね、いいね。ボッコボコだ、ボッコボコにしてやる。フルボッコだ、お前は。嵐山で使おうよ。新影流花出るマン。クロスです。いて。
嵐山強くれ。倒しちゃった。おー、レベル17。お、レベルアップガチャをゲット。嘘つきシェイクハンドを手に入れた。これ見ようかって。そんなそんな、あ、キリが固まになっていく。なんだこれ、上ガチャ怨念モード。負けちゃった。やっぱりまだスキルが弱いから私は勝てないんだ。でもなんだか負けちゃったような感じ。私なんだかメガさんみたいな人。ありがとう。メガドタウンの住民から売上金を取るのやめてほしいって。なこいつになんか悪いエネルギーがあったんだな。あの悪いエネルギーをなんかこいつはなんか帯びていたんだな。そういうことだな。うん、分かった。今までは確かに売り上げが取りすぎてたもん。今までの私は何かに取りつかれているような気が、取りつかれていたような気がするの。町の人たちにも、ちゃんと謝らなきゃ。それと君によく似た人が少しまで来たんだけど。おー、え、なんだっけあいつの名前。龍馬だよな。もしかして君の家族。これ渡しておいて。乗車券、バスの切符でしょ。ムガロタワーのバス乗り場に行けば会えるんじゃないかな。マジで、え、あ、これ、あー、親切席ありがとうございます。まずちょっと今回手に入った技ガチャを見ていきましょうかね。うわっ、すげえ、怨念の、え、怨念の、何これ、強いじゃん。地震流は外せないから、やばい、これ強いぞ。怨念のなんか、あ、このんインフィニティエスカレーション、なんちょ、なんか怨念のなんかつけたいな。どうしよう。下になんか強いのないか。シェイクハンドは攻撃と素早さがアップするのか。怨念のシェイクハンド、なるほどね。待って待って待って、スムーズライクスタンドバイビー。これ怨念のに書いたらなんか変わるんかな。あ、でも属性は一緒だから変わんないか。怨念の、まあ、いや、これはまあ外しておこう。 OK、 こんな感じかな。ということで、もうやり残したことはないかな。で、ちょっと元気ブースで回復します。はい、ということで、課金四天王スキラゲルとの、戦いでした。課金四天王は、前の課金四天王なんていうのがあって、石ジャブか、石ジャブ、そしてスキラゲールと来たので、次の課金四天王がどんな名前なのかちょっと気になるところではありますけれども、今回はね、かなり長くなりましたが、ここいらで、終わりたいと思います。もし面白い、もしですけども、面白かったり、この動画面白いなって思ったら、ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いします。では、今回はこれにて、終わります。また次回お会いしましょう。さよなら。